に入れればいいんですよね。真ん中に入れればいいんですか？上がります。じゃあ、君は何を目指すの？やばいよ。あ、はすごい。一瞬の。めっちゃ漏れてる。めっちゃ漏れてる。そういう感じでした。入りませんでした。